NPO 法人ウブドベ代表の岡です。よろしくお願いします。というわけでウブマグインタビューはですね、医療福祉の第一線で働く皆さんから根掘り葉掘りお話をお伺いして、これから医療福祉の仕事や勉強しようとしている人の何かしらのヒントとなるための番組です。ちょっと聞きづらい基礎の基礎からですね、個人としての思いやビジョンまでを深掘ります。というわけで第1回目のゲストは介護福祉士の中濱孝之さんです。よろしくお願いします。っていうような YouTube 的なノリちょっと苦手なんだよね、実は僕浜は慣れてるかもしれないけども、というわけでよろしくお願いします。はい、お願いします。あの、うん、まあ、ハマーンと、あ、ハマーンです。中濱孝之のことハマーンと呼んでるんですけども、まあ、だいぶ長い付き合いでございますが、まあ、そもそも出会った当初からずっとまあ介護福祉士っていう仕事をしてるでしょ、はいはい、うん、介護福祉士ってそもそもどんな仕事なのっていうのをまずちょっと教えてもらっていいですか。なるほど。そうですね、僕の中では介護福祉士って何ですかって聞かれた時に答える文句があるんですが、お忘れたね。なんだそれ。本当に忘れてる。ガチで忘れたの。いつも言ってるのに。ありがとうございました。こう心を動かす仕事だと思ってますと。突然心を動かす。はい、そうそうそう。うん、ね、フィールドオブビューですよ。フィールドオブビューですね。完全に、うん、え、誰の心を動かすの？やっぱご利用者さん、ご本人の利用者さん、はい、っていうのはやっぱり高齢になって病気だったりとか障害だったりとか、はい、まあ、ご年齢だったりとかで、まあ、体が動きにくかったりとか、うんうん、動かないっていう人もいる中で、やっぱりその人がその人の暮らしの中で主役となって、うん、こう自分がワクワクするようなことをやっぱり外部の支援する側がこう見つけていったりとかして、その人がその人らしく、まあ、いつまでも主体性を持ってワクワクできる暮らしを支援するっていうのが僕は介護の仕事だと思っています。なんかワクワクする、うん、何、その本人が主体性を持ってワクワクし続けるための仕事、うん、そう、っていう風に表現する人って結構逆にちょっと初めて聞いた感があるんですけど、なんか具体的にどんな場所にその介護福祉士ってこう存在してるというか、 どういうところで働いていたりするんですか。今は、大きく分けると施設っていうような、うん、入居型、もうご自宅からそこの施設に移って、うん、そこで生活をされている、うん、なので24時間365日、うん、介護職が施設にいて、ケアを受ける、うん、そういうのは特養って言われるような特別養護老人ホームだったりとか、うん、有料老人ホームだったりとか、サービス付き高齢者住宅だったりとか、ケアハウスって言われるようなところだったりとか、あとグループホームとか、そういったところがあります。あともう一方ではこうご自宅を中心にして訪問介護という形でご自宅に来てくれる、介護職の人が来てくれる、あとはデイサービスといって、今度ご自宅からその通いの場に通うみたいなような、まあそういった福祉施設って言われるようなところで働いているのがおおよそですが、実は介護の仕事ってどうしても訪問介護だったりとか、その施設っていうイメージが強かったりするものの、実は介護の資格を取ると、例えば福祉用具っていうようなこう車椅子だったりとか杖だったりとか、そういったものをレンタルするような会社さんだったりとか、実はいろんな働き方が介護っていう資格を一個持っててもできるっていうのは、実はこう意外と知られてないけど、選択肢の幅が結構あるのは介護の仕事の実は特徴かなと。なるほど。まあ、いろんなところでこう活躍の場があるということは分かったんですが、なんかどうやったらその資格取れるんですかという、 はいはい、どこでどうしたらその資格を取れるんでしょう。介護福祉士でいうと、やはり今は、専門学校や大学っていうような学校を卒業して、うん、で国家試験を受験するっていうような入り口と、あとは、初任者研修っていうような資格を取って、実務者研修を取って、現場経験を重ねた先に受験をするっていうような入り口があるかな。なるほど。もう難しい言葉がたくさん出てきておりますけど、介護福祉士になるためには学校に行って国家試験を受けてなるパターンと、初任者研修と実務者研修を受けて、で、また国家試験を受ける、取る、受けるパターン、うん、だから特に学生とかじゃなくて途中から介護を目指したいみたいな人、途中っていうか、その例えばどっかで働いてたんだけどその仕事辞めて
もうすぐ介護職やりたいみたいな人はその後者の方を選んだりできると。そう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 、うん、なるほど。その初任者研修っていうのはどこに行ったら受けれるんですか？これはもう結構もうネットで探してもらえれば、いろんなところがそういった研修をやってるので、うん、極論お金を払えば誰でも受けることができる。なるほど。昔は初任者研修ってヘルパー2級と言われていて、僕も入り口としてはそっちから入ってるので。おお、なるほど。なるほどとか言ってますけど、僕もそれですね。ヘルパー2級っていうのを昔とって、それが今初任者研修になり変わってるってことなんですね。なるほど。まあ、実際そのじゃあ、初任者研修とか実務者研修でも介護の現場では働ける。働ける。ちなみにそういう資格を持ってなく、そういう研修を受けてなくても働けるんですか？そう、働ける現場もたくさん、特に入居型の施設だとまだまだ働けるところはあるかなと思うけど、まあ、最近は結構資格を取りましょうっていうようなところが言われてきているので、多分もう全くの未経験で介護の仕事ちょっと興味があるからやってみようって方は、多分働くことはできるけど資格取ってみたらってお勧めされることが増えてるんじゃないかなと。なるほど。その働だからあれだよね、その例えば無資格で働き始めたとしても、うん、そこから初任者研修っていうのを取って実務者研修を取って、うん、介護福祉士を取得するっていう人もいる。あ、もういっぱいいると思う。なるほど。ちなみにそのなんだろう、その介護福祉士の資格ってなんかちょっと難しそうなイメージがあるんですけど、うん、なんかそういうちょっと道のり長いというか、はい、その介護福祉士を道のり長かったとしても取った方がいいよなのか、いや別に取らなくても全然関係ないですみたいな話だとするとどんな感じなんですか？聞く分けて2つメリットがあるかなと思うと、やっぱり1個はあの介護っていう仕事の唯一の国家資格っていうのは介護福祉士だとすると、やっぱり介護の仕事を今後続けていくんであれば、まあ、取っといた方があのいいだろうなと思うのが1つと、もう1個はやはり施設によっては特に多いけど最近はその資格手当っていうのがもらえたりとか、あとはキャリアアップをしていくっていうことを考えた時にはやっぱりその資格を持っているとお給料にも反映されてくるし、まあ、今後あと転職をもしされるとかっていうのがあったら、資格持ってる人の方がやっぱり採用されやすい可能性は高いかなと。なるほど。ちなみにそのだから介護福祉士は国家資格だけど、初任者研修実務者研修っていうのは国家資格ではない。はい、なるほど。わかりやすい。ありがとうございます。ちなみにこれよく言われると思うんですけど、なんか介護って給料安いよねみたいな話がまあ随分昔からこう言われてきてるんですけど、実際のところ中浜さんはね年商2、3000万プレイヤーだと思いますけども、ぶっちゃけどんな、なんていうかな、まあもちろんね地域とか施設とかによって違うと思うんだけど、なんか介護福祉士の給料ってどうなの、少ないの多いのみたいな、どうなんですか？そこで言うとあのよく言われるのが一般の仕事に比べると100万円ぐらい低いみたいな。おお、そう、年収、年収、年収、はいはいはい。でもそれってなんか一個からくりがあって、介護の一般職って結局現場で働いている人で、うん、だから例えば主任とか、うんうん、課長とかって入ってないんですよね。入ってないんだ。入ってない、うんうん、でも一般の人たちの給与の平均っていうのはそのレベルのレイヤーの人たちも入ってるから、めちゃくちゃからくりじゃん。そう、だから高く出るのが当たり前。そんな誰がそんなからくりを生み出したの？すごいね。そう、だから多分それはやっぱり情報操作されてしまっている部分で低く見える。ただ一方で介護の仕事ってその例えば施設の収入を考えた時に、うん、入居者さん1人に対して1日1万円で、介護給付が国からこう施設に払われるとした時に、100人の施設だと売り上げのアッパーってもう見えるわけだよね。100人1日当たり、1日当たり100万円、そうそう、はいはい、かける30日だから。ああ、なるほど、わかる、はい。だけどだからこそそのアッパーの中でお給料のやりくりをしなければならないからこそ、上がりにくさは他の仕事に比べれば、例えばじゃあマクドナルドとかで、うん、今日めっちゃハンバーガー売れたから、うんうん、いつもより倍売れたらやっぱりそれってもしかするとボーナスが出るかもしれないけど、うんうんうん、介護の仕事だとそこがどうしてもならないっていうのがあるので、はいはいはい、給料の上がりにくさはある。なるほど。で、ただ僕はその給料が安い安いって言ってるのって結構内部の人だと思っていて、うん、でそこの問題は介護の現場で働いている人が多くは3年以内に転職をしている人たちが多い。上がる前に転職するから上がらずにずっと行ってるっていうところが
やっぱり働く側の課題としてあるの？なんか今辞めるとかっていう話が出たと思うんだけど、うん、3年で、まあ僕基本的に結構辞めるんで、うん、仕事今までも本当に 1.5 時間ぐらいで退職したこととか最短だとね、あるんだけど、施設、僕も前施設で働いたりとかしたことはあるんですよ、うん、で、なんかやっぱすごい合うなっていうところと合わないなっていうところがあって、うん、まあ合うところは本当に長く続いたんだけど、うん、全然3年も持たずに辞めちゃうことが、まあ、多かったんだけど、うん、その3年以内に辞めちゃう人が多いっていうのはどういう理由があるんでしょう、考えられるんでしょうか。そのなんか辞めてっちゃうことに対するこう施設側の課題とかもあるの？あると思う。それは僕も勉強になったなと思うのは、やっぱり人がいないから、うん、もう合ってるか合ってないかわからないけど、この人取るしかないっていうようなことで取ってしまった結果、ミスマッチが起きてる感じがあって、うん、だからそこって例えば介護の、まあ、今入居型の施設だとユニットケアっていうようなこう考え方があります、うんうん、で求職者さんはユニットケアがやりたくてそこに入ってきたのに、実際中でユニットケアが全然できてなかったりすると期待値がガツッと下がる、うんうんうん、まあ入ってみないと分かんないしね。でも例えばユニットケアもやりたい、でノーリフティングケアもやりたいとか、いろんな手法が、認知症ケアをしっかりやりたいとか、うん、中で面接の時にちゃんと伝えた方がいいなって、うん、であなたがやりたいことがうちはできてるかできてないかとか、 できてないけど一緒にチャレンジしてくれるんだったら嬉しいので、でそこで合意が取れれば多分ミスマッチが起きないなと思うと、うんうんうん、こう両者に多分うん、改善の余地はあるのかな。そうだね、なるほど。さっき3つぐらいその今言ったノーリフティングケアがやりたい、うん、認知症ケアがやりたいとか、なんつったっけ最初、ユニットケア、ユニットケアがやりたいとか、これそれぞれどういうこと、どういう意味なんですかこれ。ユニットケアって何ですか。まずユニットケアっていうのはその昔ながらの施設っていうのは、まあ、病院とかをイメージしてもらうと分かりやすいかもしれない。食堂みたいなのが1箇所あって、多焼室って言われるような4人とか6人とか、少ないと2人とか、はい、っていうような、いろんな人たちが入っているお部屋が、うん、相部屋ってこと、相部屋みたいなのがこうぐるっとあるよっていうのが昔ながらの従来型って言われる施設で、うんうん、ユニット型っていうのはどちらかというと9人から12人ぐらいの一つの塊、そのちっちゃい人数で、各全部個室になっていて、よりこの自宅に近い環境で少人数制で目が届く範囲っていうものをしっかりやって、個別ケア、一人一人に合ったケアをしっかりやっていくっていうような仕組みがユニットケアって言われる。はい、そうそう。なので今はどちらかというと、まあ、施設もだいたいそっち側、その形式じゃないと建てちゃダメですよみたいな。新しいところね。新しいところ。ちなみにその古いところというか従来型の施設っていうのは、そのユニット型になんかこう改装とかしてこう変えるみたいな感じになるのは、今もそのままの。あ、そのままある。変えるところも多分いくつかはあったけど、多分基本的には従来型は従来型っていうのがあって、で、従来型の方がなので個室じゃないから安い入居者さんの負担。なるほどね。だから逆を言うとそっちがいいっていう人もいるし。うんうん、僕は両方働いたことがあって、うん、やっぱりいいところも悪いところももちろんあるなと思う中で、うんうん、なんか従来型って昔のっていうとなんか悪いんじゃないかと思うものの、うんうん、僕は従来型で初めて働いたのが従来型だったの。すごい良かったのは、うん、従来型って結局40人ぐらいいるご利用者さんに対して1日、まあ、8人ぐらいの職員がこう働くと、うん、一緒に働くことができるから、うんうん、経験がない時には先輩のやってるのを見れたりとか、うん、相談できたりとかっていうようなことがすごいしやすい環境であるのと、結局40人の人を見れるからいろんなケースが学べる、はい、けどユニット型だと悪いわけではないけど少人数だからこそこの12人の様子しか見えないとか、うん、あとはどうしても少ない人数で見るからこそ先輩と1対1でしか会わなかったりすると他の人がどうやってやってるのかなとかっていうのがこう盗みにくかったりとか、うんうんうん、する。一方でまあその個室だったりとか少ないからこそ心理的負担は減るよねとかっていうようなメリットも。心理的負担っていうのは職員の、職員の、おお、それってなんで、やっぱり大勢見なきゃいけないとか、はいはい、目が届かなかったりとかした時に大丈夫なのかなとかっていう不安とか、不安だったりとか、おだからそこのなんいいところもあるし難しいところもあるし、うん、なのでなんかそこが古いからダメとかっていう感じでは全然ない。なるほどね。
あの2つ目に出てたノーリフティングケアっていうのは何ですか？ノーリフティングケアっていうのは、まあ、抱えない介護って言って、ほうほう、あのリフトみたいなものを使って、はい、人を抱えるリフトみたいな、あ、そうそうそう、はいはいはい、でああいうものをベッドにもお風呂にも、うん、全部そういったものを活用して、基本的には人が抱えないっていうことをするっていうのがあって、でめちゃくちゃいいなって思ったのが、うん、その抱えないこともいいんだけど、今介護の現場ってさっき言ったみたいに学校卒業してくる人もいれば、いろんな仕事を経験されて転職をされて入ってくる人もいれば、今外国人の人も入ってきたりする中で、うん、まあ、専門職でありつつもいろんな人が、あるいは良くも悪くも言い過ぎるからこそ質が一定化されない、うん、でただその介護を受けてる側の人からすると多分選べない、いや、職員の側をもう僕は、うん、あのベテランの、 あの10年の山田さんじゃないとダメですなんて言えない、はいはい、あ、選べないんだね、おだってシフトで動いてるから、あ、そっかそっか、で来ちゃって、わあいつかって思いながら受けてるかもしれない言われたら嫌だな、うん、でもなんかノーリフティングケアですごい良かったのは、うん、いいなと思ったのは、介護ってどうしても人の手でやる経験が大事っていうような、うん、なんかすごい職人的な仕事で見て覚えるみたいな、うん、ね、イメージあるよね。そうするとやっぱり技術のばらつきがあって、うん、で教わってる人たちの方がもちろん上手にできるけど、ノーリフティングケアってその例えばベッドから起こすとかっていうのも、そのなんかこう毛布みたいなっていうか、人を上げるの、うん、このつけ方と引っ掛け方とっていうのを何回か見て、で自分がやられればなんとなく多分分かる、うんうんうん、そうした時に、あ、こっちの方がよっぽど早く、うん、その統一できるサービスになるなって、うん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 、その抱える抱えないっていうのも大事だけど、あ、質の担保にめちゃくちゃ貢献できるみたいな。なるほど。まあ、今いろんなその施設とかその訪問型とかいろんな技術を用いた事業所とかまあいろいろあるって聞いたんですけど、なんかそのさっきあの3年で辞めちゃう人も結構いるよねっていう話とか、そのキャリアの中で管理者とかそういうポストの人たちもいるみたいな話があったんですけど、実際介護現場でこう働き始めてどういうふうにこうキャリアパスというか、なんかこうまあ上がっていくイメージを持てばいいんでしょう。一現場で働く介護職から始まって、あとはユニットだったりユニットリーダーだったり、その後多分主任とかというのは他の会も取りまとめるようなことがあって、多分介護課っていうのがあれば課長だったりとか、まあ、そういったようなキャリアアップで、最近はすごくやっぱ現場から施設長になる人っていうのも昔に比べたら増えてきてるんじゃないかなと。やっぱりそういうような施設とか事業所で言えばそういったようなキャリアアップの仕方が多分あると、あとはまあ今後で言うとその、介護の仕事っていうのはネガティブな要素で語られることが多いけど、介護の仕事もしくは介護の現場で働くっていうことがどう自分のこう次のキャリアにつなげられるかっていうと、この現場から離れた時にその経験をどうやって使えるかとかっていうのが多分今後もっともっと見せれるようになっていくと仕事のイメージもより変わってくるんだろうなと。ちなみにその介護現場でそのリーダーになって主になって例えば施設長になってみたいな、もちろん給料とかもねアップしていくと思うんだけど、さっき言ったその介護業界からちょっと飛び出して見るみたいな活躍の場って例えばどういう場所があるんですか？今だと、まあ、でもこれからも高齢化がガンガン進んでいく中で、多分その介護の経験ってどんな、分野でも使える力だなと思っていて、なんかこの先こう介護を経験した人がいろんなとこにいれば介護の施設はいらなくなる可能性とか、福祉ってものがなんか別に改めて語られるものでもなくなるのかなと。例えばコンビニの店員さんが認知症のことを知ってたら、あのおばあちゃんちょっと本当にこれ買うのかなとか、昨日もあれ買ってたけどとか気づくとか、銀行の窓口だったりとか、いろんなところで実はその福祉っていうものの仕事で得た経験っていうのを活かせる場、これから多分すごく増えていくし、そういったところに出てって何かしてるとかっていうところがすごく重要かなと思っていて、でこれはもう合ってるか合ってないかは別で、自分の中で思ってるのが、介護の仕事って何の専門家かなとか、他の業界に行って何がかこう介護の現場で得たもので使えるのかなってことを僕は聞く力だと思っていて、聞く
プロが介護の仕事のプロだと思ってるので、うん、だからそれはいろんなところで実は使えて、例えば今後キャリアカウンセラーっていうようなその今までは聞く資格を持つプロって言われてたのが、福祉の現場で言葉がうまく喋れなかったいろんな病気がある人たちからちゃんと話を聞けて、その人に対してちゃんとフィードバックができるっていう現場で得た介護っていう、介護福祉士っていう資格を持ってるからこそ人と話を聞くっていうプロなんですって言えるようになっていくっていうのは、僕は次の、 あの介護の仕事のキャリアアップ、あとキャリアチェンジをしていく中ではそこは大事になってくるかなと思って、うんうん、なるほど。ちなみにあの介護の仕事にこう新しく就こうと思う、例えば高校生とか大学生とか学生、うん、もしくはまあ若者というか20代の人たちとか、うん、まあいると思うんですけど、うん、多分そのなんか学校とかではあまりその介護業界以外で の、 その働き方って多分一切教わんないと思うんですよ、うん、けどなんかその今学んでいる人たちとか、そもそも介護になんとなく興味があってやってみたいけど、でもなんか施設介護だけだとあんまりこう自分のキャリアのイメージじゃないなみたいになった時に、うん、なんかそういう新しい情報ってなんかあんま届いていってない感じがしてて、うん、これなんか最近、まあ、フリーランスというか、うん、コロナ禍でいろんな働き方が変わっていて、でそれが介護の領域でも生まれてきてるなと思うと、なんか一つの組織に所属をし続けることが全てではない、うん、介護っていう仕事を持ちながら自分がありたい姿で働くとか、うん、例えばね、福祉留学じゃないけど自分がいたい場所で働ける、うん、まあ、介護の仕事の良さっていうのは人がいればそこに仕事は必ずあるからこそ、何かこう気持ちを強く持って入っていかないといけないみたいな、ちょっと重荷を感じるんだったらもっとライトに入っていいし、うん、入ってみて合わなかったらやめればいいしだって仕事なんていっぱいあるし、うん、やっぱりやってみなきゃ分かんないことって多々あるから、うん、ただなんとなく入るよりかは何のために介護の仕事やりたいのかなとか、どういうきっかけでやりたかったのかなとかってところをちょっと向き合う時間を持って、うん、それに向けてチャレンジをしていく方がなんかいいんじゃないかなと。なるほど。